リアンです。12歳です。夢は声優になることです。この夏はインドに行き、絵を描いたり歌を歌ったりして平和を願うフェスティバルに参加します。子どもたちがアートで交流することで交流することで世界が平和になると思うので、応援よろしくお願いします。リアンの時代からそういうカーストや人の位をなくすっていうことを始めることできる？うちだけじゃできないと思うけど、なんかみんなで力を合わせたらできると思う。この世は大航海時代、誰もが言葉の海に向かいてる。未来は地図にも記されてない。手探りで嵐に立ち向かう。